飛龍の皆さんです。簡単にチーム PR をご紹介します。鶴ヶ島市より参加の飛龍です。今年のテーマは煽り。結成21年目を迎えた今年は、自分の芯にあるものを大切にしつつ未来へ飛び立とうというメッセージを込めて、清々しくも力強い演舞を目指しますというコメントをいただいております。それでは飛龍の皆さんです。はい、ただいまご紹介いただきました桐生でございます。ありがとうございます。本日はですね、フューチャリングとして、歌手のリュホタラさんに生歌をご披露いただきたいと思っております。メンバーもですね、一生懸命踊ります。ご声援いただきますようよろしくお願いします。それでは参ります。桐生煽り。演目テーマは煽り。まずは遥か遠く彼方、高知の城下より新たな桐生の誕生です。夏の香り騒ぐ風よ、さあ初めて立つこのステージ、手拍子よろしくお願いします。選んだ道でいられるだけ自分のため、誓ってもいい命燃やせ煽り、今があるその時あ、yeah. この世界に行こう、新たな未来。君の元へ迎えに行くよ、さあ
会場の皆様に感謝ありがとうございました。ありがとうございました。